さあ、現場はこっちの方ですね。さあ、いよいよこれから世紀のイベントが始まろうとしています、どうやら準備の方が進んでいるようです。早速紹介しましょう、全米でナンバーワンのサイキッカースティーブ・ショーさんです。ご覧のように、スティーブさんの体にですね、早速この、分厚いチェーンが、ぐるぐる巻きにされております、そして、手もですね、このように手錠がかけられております。結構タイトにつけられております、こういう状態でこの棺桶の中に入るということですね。2.5メーター、横が 1.5メーター、そして深さなんと3メーターもあります。この中にこの棺桶がすっぽりと入るという、こちらもちょっとテストしてみましょう。赤いランプがつきました。さあ、準備の方はどうでしょうか。 So, Are you ready, Steve? まんまの状態で今特製の棺桶に、入れられました。全く動けない状態です。そして蓋が今かぶされました、そしてこれから3つの鍵が、つけられます、このような丈夫な鍵なんですが、最後の鍵は私が持っています。これをじゃあ早速つけましょう。はい、しっかりと鍵がかかりました。これで私も共犯ということになるわけなんですが、これからスティーブさんが入った、特製の棺桶がこの深さ3メーターの、穴の中に、完璧に埋められます。さあ、スティーブさん大丈夫でしょうか。スティーブ、Are you okay? Good luck! これから土、さあ、どんどん土の方が、この特製の棺桶の上に、そういう状況ですね。さあ、これが一気に入るわけなんですが、大丈夫でしょうかね。これは相当の重みになるんではないかと思いますが、さあ、一気に土が入ります。深さ3メーターの穴が一気に埋まろうとしております。全米ナンバーワンのサイキッカースティーブ・ショーさん、果たして無事脱出できるでしょうか。もう気持ちはオーマイゴッド。10分を切ったということですね。スティーブさんの状況はちょっと分かりません。動きは全くありませんが、ちょっと心配です。そして奥様の表情なんですが、ちょっと、厳しくなっております。ちょっと掘った方がいいんじゃないの。ね、掘っていい、呼びかけちゃっていい。 No, let him do it. He'll do it. Let him do it. 待って、掘んなくていい。でもアクシデントだよ。 He'll do it. 大丈夫。オッケー。He's okay. He's okay. さて、今ですね、黄色いランプが、点灯しました。アクシデントということなんですけど、中の状況に何か事故でもあったんでしょうか。中の状況が非常に心配なんですが、あと酸素の量もほとんどないんではないかというふうに思います。大丈夫なんでしょうか、このアクシデント。Do you think he's okay? He's okay. Look, I saw the earth move. 何か動いてる。ということですけど、どうでしょうか。4トンとも5トンとも、言われ、あ、動きました今。土が動いた。So he's okay, right? Okay. 今手が出て、Steve, you okay? Let him do it. Let him do it. So 大丈夫のようですね。さあ、このかなりの重みだと思いますけど、大丈夫でしょうか。手伝ってあげたいんですが、もうほとんどない状況だと思いますけど、We'll help him if he needs help. あ、そして今頭が見えました。大丈夫でしょうか。 Does he need help? さあ、深さが3メーターあるんで、このまま埋まってしまう可能性も、あります。大丈夫でしょうか。とにかく自分で、脱出したいという、ことなので、手が出せません。さあ、もうちょっとです。顔色の方もちょっと心配ですね。さあ、酸素の方ももう地上に上がってきたんで、大丈夫だと思いますが、さあ、
ようやく頭が出ようとしています。さあもう少しです。さああとわずか。スティーブさん頑張ってください。さああくまでも、自分で自分一人の力で、這い上がってきています。さあスティーブさんがこの3メーターの穴から今無事に生還しました。 Sorry, tunneling up from that side and I had a collapse. I didn't think I was going to make it. I got stuck. But I'm here. ということで